そして次3人目のロックンロールということで最高ロックしようぜレッツゴー残り2曲なんですけど、本当に昭和中期のロックンロール2曲について終わると思うんで、
今日ここの場所を選んでくれておめでとうございます。ここしかねえ。ですか。40万教室がいますから、講義がさ、繰り広げてそっちに行ったやつもいるし、サーキットそう、サーキットです。もうでも心は入場ですよ。